はい、どうも、くまじっぴです。今日はですね、近々花火大会がある撮影場所に下見に行こうと思います。今日はですね、撮影は DJI ポケット、外部マイクは AGP テックで行ってみようと思います。ジンバルのモードは固定モードでやってます。固定モードじゃなくてフォローモードでやってます。固定モードにすると定位置に戻らなくなる可能性があるのでフォローモードでやってます。今日も暑いね。座気流音はどうでしょうかね。だいぶレベルが上がってるんですけど、止まればいい感じかな。トラックの後ろって暑いな。
ピンマイクだけなので、エンジン音は聞こえない、マフラー音は聞こえないと思います。暑い。なんかちょっと雲行きが怪しいな。雨降りそうだな。こっちはいいんだけど、山の方が
県浜北市です。静岡県浜北市。ちょっと地図に切り替えます。セミの声がすごいな。この左側が東名高速ですね。ハーフはです。右ハーフはです。この辺は全部みかん農家ですね。まあ11月過ぎるとほぼオレンジ色になりますね、これ。
山綺麗ね。この辺全部みかん農家ですね。山の中はやっぱり涼しいな。ここは遺跡ですね。平山。こっから撮影しようと思ってます。こっから撮影しようと思ってます。手前に見える湖、あそこは浜名湖の一番奥側なんですけど、この辺で花火が上がるそうです。結構ここ斜面だけど三脚立つかな。三脚はまあ立つように言うと立ちますね。じゃあ11日の花火大会が楽しみです。じゃあ撮影終わります。